どうも、なめです。この間買ってきたんですけど、しばらく冷凍庫に入れといて、ようやく食べる時が来ました。牧場しぼりの期間限定クッキー&ミルク。これね、生乳たっぷりクッキー&ミルク。おいしいの秘密は生乳です。生乳です。牧場搾りって僕あんまり食べたことないですけど、おお、内蓋が金だ。おいしいの秘密は生乳です。生乳なのかな。ここに全部説明書いてありますね。クッキー&クリームって、あ、いいのか。なんでもないです。よいしょ。ああ、こんな感じね。匂いはしない。いただきます。まあ、美味しいでしょはい。ほら、うまい。ね。他のやつでさ、クッキー&ミルクとかってなんかありましたね。なんかこういうクッキーが入ってるやつ。いや、絶対美味しいんだよ。夏に食べたいね。冬じゃなくて。寒くなっちゃうよ。しかも僕、冷たいの食べると歯がしみるんですよね。知覚過敏かな。やばいよ。歯医者行かないと。やっぱりうまい。期間限定だから、やっぱ冬だけですかね。あ、そっか、冬だけか。で、冬にしか食えねえんだ。なるほど。やっぱ夏に食べたいね。ちょっと冬場は寒くなっちゃうから。ほどほどに。まあ、アイスの食べ過ぎはないと思うけど、お腹壊さない程度に皆さんも食べてみてください。もし見つけたらぜひ、本日も見ていただいてありがとうございました。バイバイ。もしよろしかったら、評価やコメント、チャンネル登録など、よろしくお願いいたします。それでは。